結局成人式って今何のためにあるんだろうみたいな、今なんかもうだから儀式として成り立ってるのかどうかっていうのをちょっとなんか成人式がある意味じゃないですけどを考えたいかな。最初興味持ってきたあれ話題、大人とは何かっていう話題の時に最初来たよね、うん、はい、じゃあそれにちょっと近いかな、近いかもしれない。じゃあそれでいきましょうか。成人式は何のためにあるのかね。じゃあ話題提供の中野さん、いつものように問題提起、いつものようにじゃない、その問題を考えたかった、考えたいと思った理由というか背景を説明してください。背景はですね、成人式って、まあ、行って、まあ、それこそ本当思ったんですけど、なんか自分の全く知らない人たちが壇上で挨拶をしたりとか、だからなんかあと訳が分からなかったのが、ミュージシャンとか呼んでコンサートでライブしたりとかで、儀式として何のための儀式なのかが全く分かんなかったっていうのがあって、でそれでなんかちょっとそういうこんな成人式ってこういうで何したのみたいなことを、まあバイト先の自分よりすごい年、今の成人式って どんなのみたいな話をした時に、なんか全く関わりのないような人たちが出てきて、お客さんね、はい、が出てきて、まあなんか祝辞を述べてみたいなことを言って、で結局成人式って何のためにあるんだろうねって話をしたのがちょっときっかけみたいな。その一方では酒飲んで暴れる人とかもいたりして、はい、そうですそうですって言ってたよね、はい、あ、もともとはそれがなんだろう、例えば昔の日本でいう罰とかの大人になるための通過儀礼だったのかもしれないですけど、いやそれが今はそれがあの形でなってる理由じゃないですけど、あの必要性みたいなのがちょっと何なのかな。で、なんかさっき言ってたよね、なんだっけ、周りの人間に相手、この人は大人になったっていうことを自覚させるための儀式でもある、うん、なるほど、他の人に自覚させるための儀式。現状は成人式はコミュニティみたいな、コミュニティっていうか、なんかそう同窓会に近い感じになっちゃってて、同窓会のきっかけみたいな感じで、そうそうそう、あ、じゃあちょっと原点に戻って、ね、さっき言ってたあなたも通過儀礼的なものとか儀式的なものとかあるんじゃないかって思ってるわけでしょ。それからね、あなたも他の人に、ね、この人は成人なんだっていうことを自覚してもらうための、ね、そういうのを広めっていうか、一つの区切りを告げる儀式だよね、やっぱり。そういう儀式であるっていうところは共通してるって言っていいかな。あなたはどう思う？やっぱり儀式の一つだと思う、うん、それは思いますし、なんか愛国心じゃないけど、なんかその地元で行うことによる流出防止みたいなのも、なんかその地方では兼ねてるのかなみたいな。それは儀式の他にもう一つなんか実用的な目的があるって話だよね。じゃあ儀式だったらさ、儀式なんだから何だっていいんじゃない？いやなんかいいんですけど、いや何でもいいとは思うんですけど、あまりにもなんだろう、本来の目的からかけ離れすぎてるみたいな、なるほど、そこがちょっとなんか違和感がある感じがしたんですよ、出てて。本来の目的は、本来の目的はだから成人になる、一応通過儀礼というか通過儀礼なわけじゃないですか、うん、成人に関係のないイベントみたいになってるのがちょっと気になったかな。成人っていうのがどっか行っちゃってる、そう、そういうことです。成人になるための通過儀礼っていうのは本来は何をするの、うん、まあ、そこも難しいとは思うんですけど、まあさっきの彼のね、言い方だと他の人に自分は大人だっていうことを、ね、知ってもらうっていう、そういう意味があるんですけど、他はどうだろう。やっぱり自覚、自分の自覚の問題だと思うんですよ、うん、自分自身もあるよね、自分自身の自覚ってことがあるよね、うん、なるほど。そしたら成人式というのは本人が自分は大人だということを自覚し、その自覚を他の人にも共有してもらう儀式である、うん、いいかな、いいと思う。それで自
分。十分。それから外れてる。そうです。現代の日本だったら何をしたらそう、その本来の目的を解けたことになるか。本来の目的っていうか、まず誰かが話してる時はそれを聞くとか、そういった、変な常識みたいなものが、崩れているから問題視されてる。誰も聞いてなかったね、そういうの。誰も、いや、何とも言えない、そこは。単純な疑問なんだけどさ、成人のさ、自覚ってさ、毎回わかんない年金のあの、ね、成人式一番意識したのね、年金のあの通知が来た時。ああ、それわかる。それすごいわかる。仕方してたら、もう次の請求の紙来ちゃって、うわーみたいな。B 以上自分の責任だこれみたいな。B は来るわって。それすごいわかる。年金通帳が来た瞬間は本当にわかる。それ、うん、おっさんになったの俺も。ああもう二十歳なんだ、自分二十歳だなーって。年金もらってる人の生活を養っていかなきゃいけない年になってしまったのかっていう。うん、あっちの方が成人式だった。成人式だった。そっちの方がよっぽど成人のね。じゃあみんなでそれを持ち寄って年金について語り合うのが一番自覚ができるってことじゃないか。なんかそういう自覚っていうか大人だっていうきっかけになることはいろいろあるわけだよね。うん、でもそれが自発的じゃなくて変な話、強制的アンガージュマンって言って、やべえ、年金払わなきゃとか、うん、そういったものだからなんか、おい、それっておかしいんじゃねえのかっていう。なるほどね。でも、うん、そういうのが自発的に出てくるのって結構難しいんじゃないですか。その年になったから、じゃあ自分でこういう責任を持たなくちゃっていう自覚を持つのって、すごい難しい、自発的な自覚っていうのはすごい難しい気がするから、うんうん、まあ、その一つのきっかけとして年金だったり選挙だったりっていうのが、まあ、外発的なものかもしれないですけど、いいきっかけっていうのはいいきっかけになる。成人式もそのきっかけになろうとしてるんじゃないかな、あれ、うん、内発的自発的に大人だっていう自覚が持ちにくいから、うん、ね、うん、だから外発的でもそういう自覚を持たせたり、その自覚を他の人にも知らせたりする場とか、なんかそういうものを設けてるんじゃないかって。その場になり得てないのが問題だっていうことになるかな、うん、そうすると、うん、ね、大問題だよね。そうすると内発的にはなかなか確認 しにくいことを確認するための大事な場なのに、それがうまくいってないって、ある意味ではね。しかしそうやって自覚持ちにくいことを、その自覚を促し他の人にも知らせる儀式、何をしたらいい、何をするのがいいのかね。座禅だ。座禅してどうするか。集中力がないやつは、また来年強制的にぐらいに成人式が試験みたいになっちゃったら成人式が試験みたいになったら、試験みたいになったらおそらくそれはダメでしょ。あ、どういう意味でダメ？落ちる人が多くなりすぎる。いや、ていうか大人になるって主に試験対策とかそういうものでなっていくものじゃないと思うんだ、うん、理想だけど、なるほど、うん、で春に夏にね、大人とは何かっていろいろ考えたけど、それに当てはめて考えるとどうなるかな。なんか思い出せる？客観、うん、あ、そうか、自分で自分を客観的、行動を客観的に見るとか、あと何やったっけ、自分で責任取るみたいなの、うん、自分で責任が取れること、うん、今春学期に考えたね、いくつかの大人ってこういうものだっていう、僕らなりのね、あの答えがあったよね。で、そうやって大人の条件を満たして大人になるっていうことと、それから一応大人と見なして、それを自覚してもらい他の人にも知らせるっていうこととは同じである必要あるのかな。だからさっき言ってたさ、大人としての作法をクリアしました、その試験をしてお免状を出すという、免許を出すというようなやり方じゃないっていう話になっただろ、うん、それはみんな納得したよね。ということは、そういうなんか試験みたいなことをして、この人は大人でございますって認定して免許を出す、それが成人式でないのだとすると、ね、
一応大人とみなしますっていう、ね、それを自覚と お披露目の式だったりするわけでしょ、きっと。だからそれ、ね、必ずしも一致する必要ないんじゃないかな、うん、っていうか普通しないんじゃないかな、うん、そうすると成人式の意味ってまた別の要素が入ってくるよね。どう？むしろそういうまだなんていうの大人としての条件を満たしていない人に満たした方がいいって促すとか、そこがスタートラインになる。あ、今のいい言い方だね。そこがスタートラインになりうる、うん、こう考えたらどうかな。大人だと期待されると大人になれる、人に大人だって期待、あ、ん？人に大人であることを期待されることによって大人になることができる。意味がない今の言命には。嫌だ嫌だ、なんで嫌だ。演じさせられてる。ああ、そういうことか。演じさせられてる感じがする。あ、さあ時間になりました本年度最後のカフェデュプリムでした。中途半端残念な感じ、残念な感じで終わった。すごい中途半端、中途半端まあそういうわけでちょっと中途半端でしたけど、もう時間なのでしょうがないので、今年度はこれで終わりましょう。お疲れ様です。少しは考えられた？はい、少しは、うん、考えられました、はい、じゃあまあ成人式終わった後に